さん、生態環境を大切にする素敵な仲間、こんにちは。こんにちは。ヒシクイ類に属するワンクチバシハマシギ、ワンズイ品種またはコシギ、コシャクは体長約18から23センチ、翼回長は38から41センチ、体重は44から117グラムです。コクハラハマシギよりもやや大きく、くちばしはより長く、細く、足はより長いです。飛行中には腰部に広い白いまだらが目立ちます。繁殖期の成長は頭部と体が濃い赤褐色、スポッテッドレッドシャンクに似た色合いで、亜成長は灰色で整然とした羽毛の縁取りがあり、体下は白く、胸には不規則な黄色い斑点があります。北極で繁殖し、ヒスで越冬する間に春と秋の渡りの季節に頻繁に観察される鳥です。主に沿岸の湿地に生息し、しばしばコクハラハマシギと混群を形成します。毎年3月から5月までの春の渡りと7月から10月までの秋の渡りには、台南七股、将軍地、北門山稜、継続漁などで時間の経過を感じながら自然界の仕組みを観察し学ぶことができます。双眼鏡を持ち、雲下南知多を旅して水鳥を観察すると、自然の美しさと静けさを楽しむことができるでしょう。今日は鳥、明日は人間、ブラックカヌー生態研究センター、2023年7月25日、感謝の気持ちでいっぱいです。